は神羅のものでっしゃろ。空を飛ぶものは鳥以外神羅が管理してる。そないな中勝手に飛び回ってるんでしょうな。空は誰のもんでもねえ。神羅なんかクソくれえなこと言いながら飛んでんのかもな。へえ、かっこいいじゃん。当たる。決まったな。くっ、油断した。ここで仕掛ける。くっ、こっち。畳みかける。くっ、攻めるぞ。くっ、狙った。くっ、追い出した。いい調子。行け。
言い伝えによると、クジャタは人々の前に現れるたびに姿を変えていたそうです。時には炎をまとい、時には氷をまとい、時には雷をまとっていたといいます。そのためクジャタは自然を体現する存在として長らくゴンガガの人々に崇められていました。ねえ、ここが飛行場みたいだね。穴ぼこポコポコ。こんなん離陸も着陸も無理とちゃいます。ここまで来て無駄し。あれ何かな。共和国時代のテレボックスですな。調べてみます。御用の方はのろしをあげてください。ブロンコ航空のろし、これか。何かわかった。のろしをあげるらしい。のろし。知らないの。これだからお嬢様は。ここは私に任せなさい。まだこうなったら奥の手。さあ、いでよ飛行機。シュッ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 。やった。本当に来たぜ。コスモキャニオンに行きたい。おい、喋った。どういう仕掛けだこりゃ。まあ、大空をかけてらそういうこともあらな。ヒーフーね。デインオーバーだ。でもまあ、乗って乗れねえこともねえ。危険手当込みでこいつでどうだ。近頃なんだか暇でよ。この手に金を握るまで待ってるぜ。前田リー、俺の指示通り乗り込んでくれ。重量バランスってもんがあるからね。しっかり捕まってろよ。落っこちても拾わねえかんな。ということだ。私の研究に賛同し協力を名乗り出るとは。君は実に優秀なソルジャーだよ。
おっと、じっとしたまえ。失敗しても責任は取らんぞ。承知の上さ。物分かりのいい君には特別な処置を施してやろう。英雄になるための処置をな。昔は何年もかかったが、今では18時間、たったの18時間だ。それもこれも全て私の功績。技術はこの私の手によって日々進歩しているのだ。まあ手早く済ませる分デメリットもあるがね。オリジナルは今となっては貴重だよ。到着。